トミです。ゆうちゃんです。よろしくお願いします。はい、今回はですね、水着でロシアンルーレットをしたいと思います。やばい、ロシアンルーレット。やばいよ、ロシアンルーレットは、まあ、そのままで、あの、今回お寿司の中に大量のわさびが入っています。出たよ。5個のうちに1つだけ大量のわさびを入っていて、はい、まあ、みんなでちょっと誰が入ってるのか見、はい、一旦見破ってもらって、はい、で、まあ、結論ね、次回、まあ、次回か分かんないですけど、次の企画でその当たっちゃった人が素振りの刑を受けるっていう。いやー、わさび当たった時点で罰ゲームなのに、ね、そう、さらにそんな私たち悪いことしてるかな、まあ、あれなんかな、今日運が悪いっていうことで。なんやー、ぶつぐりは嫌だもん。いや、でもやばいよね、わさびってね、もう勝手に涙とか出てくるじゃん。いや、出てくるよ。怖いわ。当たりたくないわ、本当。はい、まあ、やりますか。はい、早速やってみたいと思います。はい、はい、じゃあ早速やっていきたいと思います。はい、じゃあ今回から一人ずつ食べていきますかね。はい、じゃあ、じゃあ、行ってみよう。いただきます。これは公平にじゃんけんで決めた順番です。はい、はい、これいただきます。いらっしゃい。いってらっしゃい。うん、言ってたね。もう笑っちゃってる。おー、え、わかんないんだけど、これ。あ、でも味じゃない。あ、そっち？美味しそう、でも普通に、まあまあ大丈夫そうかな。僕は大丈夫、普通にね、ね。私、はい、行きまーす、はい、どれにしよう。いや、寿司は手でしょ。登録、高評価、コメントよろしくお願いします。以上、しゃべちゃんでした。